柏島行き普通電車です。この電車はワンマン運転です。次は中野号です。お降りのお客様は切符を一番前の運賃箱にお入れください。定期券は運転士にお見せください。IC カードは駅備え付けの改札機にタッチしてください。また先端が必要なお客様は一番前の運賃表示器でお確かめの上、運賃箱で精算願います。お客様にお願いいたします。各車両に優先座席を設けています。優先座席ではお年寄りや体の不自由な方、妊娠されている方、何でもお選びください。ご協力をお願いします。中野号です。左側の扉が開きます。ご注意ください。